テントも立てん車中泊。食べ物はよいしょ。もう一丁いきますか。お盆休みがなかったので今日は何もせんむキャンプです。料理もせんし焚き火もせん、テントも立てん車中泊。食べ物はピザとサンマの刺身、サーモンの刺身、焼き豚、そしてお寿司。割引シールはスルーでお願いします。今日は何も作りませんあとは飲み物です。いやー、お盆はしんどかった。ずっと仕事だったんですけど、仕事中に両足がつりましてね初めてですね。片っぽの足はつったことあるんですけど、両方の足が同時につるのは初めてなんですよ。熱中症かな。いやー、やっと連休なんで今日は飲んで食べて寝るだけのキャンプスタートします。お疲れ様です。いただきます。たまらんの。いや、エンジンかかりましたよ。よいしょ。このために頑張ったな、ほんま。いただきます。たまりますし。これいただきます。よいしょ。うまい。なんぼでも飲めるな。ごちそうさまでした。手に取った瞬間、2割引きのシールをおっちゃんが貼ってくれました。ありがとう。美味しかったです。ごちそうさんで、まだ午前中なんですけど、もう一丁いきますか。いただきます。お疲れ様です。いかんの？いく。
ちょっととりあえずこれから昼寝します。4扇風機4台あればなんとかなるかな。おやすみなさい。おはようございます。目覚めの一本いきます。よいしょ。あー、うますぎる。いただきます。サンマの刺身です。サンマ高いよね。最終魚だったのにね。高い。いただきます。高級魚、うまい。広島西条の酒、貨物鶴。これがうまいんだ。うまい。車内へ移動してきました。暑いね。お疲れ様です。
はいキンキンに凍らせた水が適度に溶けました。ふう。では氷水挿入します。あー気持ちいい。あーやったええな。